1855mm のこれ3ね、3あんまり見たことないと思うんだけど、海外で発売されてる機種にたまについてるやつなんだけど、正確にどの機種にこれがついてたかっつーとこまでは覚えてないけど、3は確実にここに存在するから。これ古いやつ、2005年とかそんぐらいに発売されてるような古いレンズね。カビとか曇りも発生してないし、状態もいいからこれ置いてあるんだけど、もう15年以上前に発売されたレンズね。でよくあるこの手ブレ補正ついたやつで、これはこれ2はこいつの後継レンズがこいつ、これただ2ってなっただけで中身何も変わんないやつ。ここら辺のレンズはもうキットレンズだからさ、大量に安く出回ってんじゃん。もう安い、もう安い安いレンズですよこれ。ちょっとこれ汚いけど、この2の後に出たのがこれじゃん、この STM で、これの次がこれでしょ、このちょっと短くなったやつ。こっちの3っていうのは一応キヤノンのホームページでこれのページを見つけてさ、一応なんかねこれの後継レンズっていうことにはなってるらしいんだけど、外観ほとんど一緒で、3はねこの手ブレ補正がついてないわけですよ。手ブレ補正をなくした分安くしたレンズみたいな、形も手ブレ補正がついてないこと以外は同じだからさ。でも手ブレ補正がついてるのとついてないのとだったら手ブレ補正がついてる方が絶対にいいよね。この3はさ、海外で販売されてる安い機種にしかついてなかったりするからあんまり出回んないんだけどさ、それでもたまに出回ったりするわけでしょ。メルカリとかヤフオクでこの海外のボディとレンズセットで出品されたりするんだけど、この3を知らないやつがさ、コメントとかでさ、このレンズに3なんてないから偽物なんじゃないかみたいなコメントを前に見たことあるんだよね。だから偽物なんてないでしょって、大して調べもしないくせにさ、偽物だとかさ、詐欺とかさ、なんかすぐ疑うやついるじゃん。疑うくせに結局別の詐欺に引っかかったりしてるやつとかね。バカなんだろ、バカ。まあ調べりゃすぐ分かることだから。偽物だとか詐欺だとかさ、やたら疑うくせにさ、全然的外れなこと言ってるやつとかたまにいるじゃん。なんか的外れすぎてて見てて気持ち悪いよね。このレンズに3なんてないので偽物ですみたいなこと言ってたりするんだけどさ、3は確実に存在するから、実際現実に存在してるし、もうほらほら、これ何これ。CG、 これ 3です、これ CG ですか、これ CG とでも言いたいんですか。こんなほらこれ存在してます、確実に3、確実に3存在してます。これをなんか疑うバカとかいるんだけどさ、それで疑ってるやつのアカウントに飛ぶじゃん。したらさ、出品リスト見れんじゃん。出品リスト見たらね、転売なのさ。なんかカメラの転売始めて調子に乗ったのか知らないけど、大した知識もないくせにさ、ちょっとカメラのこと詳しくなったからってさ、このレンズはありませんとか言ったりしてんだよね。なんかちょっと知識持ったからって調子に乗ってさ、そういうのでマウント取ろうとしてんの、マジ気持ち悪くない？普通に自分が転売してるものしか知らないのさ。ただの IS とかさ、この IS2 とかなんてさ、めっちゃ出回ってるじゃん。だから知ってるんだろうね。でもさ、この3ってさ、まあたまにしか見ないからさ、これを知らないわけさ。でこっちがあるじゃん、 STM、 IS2 とこの STM の間にこの3があることを知らないわけですよ。それしか転売したことないから、これがないものだと思ってるからさ、これは偽物ですとかっていうコメントしてる変な気持ち悪い転売屋とかいるんだけどさ、相手の出品してる内容に上げ足取るコメントとかマジで気持ち悪くない？間違いを教えてあげてるならいいのさ。IS2 と STM だったら当然 STM の方が新しいし値段もちょっと高くなるわけですよ。間違って STM で出品してて、実際に出品しちゃってんのがこの IS2 とかだった場合に、 STM じゃなくて IS2 ですよみたいに教えてあげるんだったらいいのさ。なんかトラブルになりかねないじゃん。善意で教えてあげてるようなものはいいんだけどさ、たまに見るのがさ、商品名がさ、ダブルレンズキットになっててさ、実際に出品されてんのはさ、レンズが1本とかの場合ね、リサイクルショップのアルバイト店員が出品してますみたいなさ、本当にカメラよく分かってない人とかからすればさ、ダブルレンズキットもさ、ダブルズームキットもさ、ただのレンズキットもさ、よく分かってないわけですよ。
出品されてるものにレンズ1本しかついてないからっつってさ、鬼の首取ったかのようにさ、それはダブルレンズキットじゃないみたいなコメントとかしてるやつ。ただ自分が気持ちよくなりたいだけでさ、なんかこのマウント取ってさ、出品されてんのは STM じゃなく IS2 ですみたいに指摘してるやつとかマジ気持ち悪いよね。見たやつが判断すればよくない、そんなの。あとメルカリとかでさ、転売しやすい機種なのか知らないけどさ、ニコンの D5300、ニコンの D5300 ってさ、 AFP レンズとただの AFS レンズがもう混在してる時期なのかな。セットにされてるレンズにこのバリエーションが結構あるわけですよ。 1.8-55mm の VR2 レンズがついてるレンズキットもあるんですよ。 1.8-55mm の AFP レンズがついてるレンズキットもあるんだよね。普通の標準レンズに 55-300mm の望遠レンズがついて、これダブルズームキットになってるんだよね。 AFP レンズの 1.8-55mm と 70-300mm の望遠レンズがついたセットもあるわけですよ。これの付属レンズが普通の標準レンズに 55-200mm の VR2 ね。このダブルズームキットが3種類あるわけですよ。たまに見かけんだけどさ、メルカリで転売ヤーじゃない人が出品してるこの D5300 とかをさ、商品名に D5300 ダブルズームキットとか書いてんのさ、気持ち悪いクソガキの転売ヤーがさ、そのレンズはダブルズームキットに付属してるものではないとか言ってさ、 D5300 のダブルズームキットに3種類のバリエーションがあるっていうのを知らないから、それはダブルズームキットではないとかなんか偉そうにコメントしてんだけどさ、普通にキモいしょ。普通に気持ち悪くない？それお前が知らないだけだから。お前が転売しようとしてるものが全てじゃないから、別にお前が知らないだけ。それをさ、なんかちょっと転売したからっつってさ、自分カメラ詳しいですみたいな感じでさ、それはダブルズームキットではないとかなんか気持ち悪いコメントしたりするんだよな。なんか普通に見てて気持ち悪い。キャノンでもニコンでもそうだけどさ、レンズキットで売られてるセットに含まれてないアクセサリー、カメラケースとかもそうだし、ちょっといいストラップとかさ、いろいろ別売りでアクセサリーとかあったりするわけじゃん。自分が転売するために買ったこのレンズキットの知識しかないから、このなんか別売りのアクセサリーとかの知識がなくてさ、別売りの付属品とか見た時にさ、それはレンズキットのものではないとかさ、ただ転売してるだけのクソガキがそういうコメントしたりするのさ。だからこのレンズキットに入ってるものじゃないやつは純正品とは言わないと勘違いしてるバカね。新しいボディにこの古いレンズがついてたって、これは純正品は純正品じゃん、キャノンなんだから。このレンズキットには含まれてないけど純正は純正、なんか純正品の意味を勘違いしてるバカいるじゃん。なんかレンズキットに含まれていないものは純正品ではありませんって勘違いしてるバカね。別売りのストラップを買ってそれがキャノン製品だったらそれは純正品だから。新しいレンズに古いキャップがついてたって、このキャップはキャノン製なんだからそれは純正品でしょ。勘違いのしようないっていうかさ、それ以外の解釈なくない？同じメーカーが作ってるものは全て純正品なんだからさ、なんか勘違いしてるやつたまにいるじゃん。分からねえんだったらネットで調べればすぐ出てくるから意味。何を勘違いする必要があるのかって思っちゃうよね。自分が転売するために購入したレンズキット、これしか知らないから。それ以外は純正品とは言わないみたいなさ、変な考え方してるやつたまにいるけどさ、あれ何なんだろうね。どこに勘違いする要素があるんだろうね。純正品ではないとかさ、あの実際に会って会話しても話とか通じないんだろうなと思って、めっちゃ気持ち悪いんだけど。